4月1日生まれの君へ、誕生日おめでとう。新しい命が誕生する予感がする。それは君の体の中に、心の中に宿った小さな夢という命だ。君は今日から生まれ変わって、また新しい自分になっていく。破壊と再生を繰り返しながら、君は成長を続けてきた。今、また新しい可能性が目覚めた。新しい命が芽吹いた。春の風に向かって大きく伸びをするように、太陽に向かって花開こうとしている小さなつぼみのように、君ならできる。うららかな日差しのように君に光が降り注いでいる。生まれた小さな夢という命を大切に産んで育てて大きくしていこう。いつかその夢が今の君以上に大きく育って君を守ってくれる。そんな日が必ず来る。誕生日おめでとう。僕は知ってるよ。君は嘘のつけない人。他の誰かに対しても、そして自分自身にも。だからやりたいことをやろう。行きたい場所に行こう。生まれた小さな夢とともに、自分の心が語りかける声を聞いて、心の目を開いて、まっすぐに。ほら、春が来たよ。